きなくらいに覚えてる意味もないのになぜか浮かいなくて泣いた祈るにただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとしてただ一瞬この一瞬息ができんならどうでもいいと思えたその